それを見たとき、ダライラマは急に進路を変えて、ダライラマの手を握ったまま、ガクッと膝から崩れ落ちて、そんなダライラマをすごくかっこいいなと思いました。こんにちは、すみやきです。今日はダライラマはすごいという話をさせてもらいます。この話を聞くことで、ダライラマやチベットの人たちの精神性、それを今以上に知ることができ、そしてあなたがこの話をちょっとしたダライラマ通のような感じで人に話せば、聞いた人はあなたのことをダライラマに詳しいんだなと、ダライラマフリークとして認めてくれるでしょう。ダライラマ、もしかしたらそこまで知らない方もいるかもしれないので簡単にお話ししますと、ダライラマはチベットで一番最高の地位に君臨している人です。そしてチベットでは観音菩薩の化身と言われています。ダライラマはチベットを統治してきたんですが、中国軍がやってきたことによりチベットにいることはできなくなり、今はインドのダラムサラというところに亡命しています。なのでチベットの最高権威ではあるんですが、現在チベットにはいなくてインドにいます。そのためチベットの人たちは中国の軍隊や中国の警察から隠れながら密かにチベットを抜けてインドへとダライラマの元へと行こうとする人たちが後を絶たなかったんですね。そこで起こったものでナンパラ銃撃事件というのがあるんですが、これは中国人民武装警察部隊が中国側から見たらチベットを不法出国しようとしているチベット人たちを銃撃したという事件ですね。それによって死亡者も出ています。そんな中ダライラマはカーラチャクラというものを行っているんですね。このカーラチャクラはチベット密教の最奥義と言われていて、世界を救うそういった力があると言われています。このカーラチャクラを行うためには何日もかけて行うため相当な体力を要する、そういったものなんですね。今ダライラマ14世ですが、これまでのダライラマはそこまでカーラチャクラをたくさんやってこなかったんですが、今この争いがあるこの世の中を憂えてダライラマはこのカーラチャクラの儀式を何回も今までやってきたんですね。このカーラチャクラにはマスコミたちも集まりますし、テレビの取材陣たちも集まりますし、世界が注目するそういったものになります。そしてたくさんの人たちも集まります。なのでそういった時にはダライラマの身も危ない可能性があるんですね。それはどこかに群衆の中に暗殺者がいるかもしれない。マスコミ、取材陣を装ってその中にダライラマを狙っている者がいるかもしれない。なのでダライラマがカーラチャクラをするときはそのある程度前から必ずボディーガードがついてダライラマを守るんですね。そういうような時期のカーラチャクラが行われる数日前の話なんですが、その時ダライラマはインドの確かブッダガヤだったと思うんですが、ブッダが悟りを開いたところですね、そこをダライラマが訪れました。もちろんボディーガードがついている状態で訪れたんですが、その時ダライラマを一目見ようとたくさんのチベット人たちが集まってたらしいんですね。ありがたやーとダライラマのことを拝んでいたらしいんですね。もちろんダライラマは道を歩いている時にもボディーガードを連れて歩いています。どこからかダライラマを暗殺しようとする者がいるかもしれない。だからこそボディーガードたちが守ってたんですね。その時にダライラマはある人たちを見つけたらしいんです。ボロボロの服をまとって汚い格好をした数人のチベット人たち。それを見た時ダライラマは急に進路を変えてその人たちの元へ行ったらしいんですね。もちろんボディーガードたちは焦りますよね。何をやってんだあんたっていう感じだと思うんですよ。自分たちが警護してるのにもかかわらず自分たちの警備を抜けて勝手に一人で別方向に歩き出したんですから。しかしダライラマはそのまま歩いていってその汚い格好をした人たちの前に行きました。その人たちはもともとチベットに住んでいて、チベットからインドにいるダライラマの元に行こうと国境で捕まって殺されるかもしれないけど、そのリスクがあるのにもかかわらず一生懸命国境を越えて命からがらやっとインドまでたどり着いたチベット人たちだったんです。お父さんやお母さん、子供たち、ダライラマはその人たちの元に行ってお父さんやお母さんの手を握りました。そしてこう言ったらしいんです。よく無事でおいでなさいましたねと。それを聞いたお父さんはダライラマの手を握ったままガクッと膝から崩れ落ちて泣き出したらしいです。その様子を見ていたチベット人たちも命からがら逃げてきた親子たち、自分が殺されるかもしれないのにボディーガードたちの輪から抜け出して、そしてその家族たちの元に行ってねぎらいの言葉をかけるダライラマ。自分たちがこれまで苦しんできた境遇、それを分かってくれているダライラマ。自分たちにとっては尊い存在で長生きしてほしいのにもかかわらず、その命を投げ打ってまで自分たちのために尽くそうとしてくれているダライラマ。それを見て周りのチベット人たちは全員が大号泣したらしいです。そんなダライラマの素敵なお話でした。ある時のダライラマの誕生日、その時にダライラマは人々に向けてこう話していました。
優しさと思いやりに溢れた雰囲気を作り出すように努力してください。皆さんがそういったことをしてくれるのが私にとっての最高の誕生日プレゼントです。そんなダライラマもすごくかっこいいなと思いました。今回はダライラマの素晴らしさについてお話をしました。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととかいろいろお話ししています。世界のいろんなことを話していくので、流し聞きしているだけでも頭の隅にそういった情報が少しずつ残っていくと思うので、そういった情報があると海外に行った時に、例えば今回であればインドに行ったりとかチベットに行った時とか、またそれ以外の情報もいろんな時に役立つと思うので、海外に行った時の面白さが倍増すると思いますし、日本でもいろいろな海外の話をする時のネタになると思います。これからも私が海外で実際に体験してきたそういった話をベースにいろんな話をしていこうと思いますので、ぜひフォローして楽しんでいただければと思います。よかったらこの動画を消す前にしょうがねえなぐらいな感じでいいねボタンを押してもらえると嬉しいです。また何か感じたことがあったらコメントとかも書いてもらえると喜びます。あとは Twitter もやってますし、スタンド FM では先行配信もやってます。こちらも良ければフォローお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。